はい、こいチャンネルののりすけでございます。1月の21日日曜日でございます。朝の10時過ぎといったところですかね。今日はですね、ちょっとね、またキャンプ用品をね、いろいろ組み合わせたりしてみようかなと思って、今とある場所に向かっております。でね、念願のね、焚きストーブにね、火入れをしてみようかなと思っております。楽しみでもありますし、少々不安なところもあります。ここ1週間ぐらいね、ちょっと風邪をひきましてですね、もう咳は出るわ、頭は痛いやで、ちょっと大変な状況の中、仕事もちょっと忙しくてですね、バイクでね、出かけることもできんかったんで、ようやくね、体の具合が良くなったので、寒いは寒いんですけど、天気もこんな感じですごいいい天気であってですね、今出かけております。シャイニングスターズずれば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ I'll be my sensation 果てしない道の向こうでまぶたの裏に映るひとしずくの光ときめきを感じて今日はね、広島市内なんか駅伝があるらしくてですね、主要街道が、交通規制が行われるということなんで、多分午後からだと思うんですけどね、広島市内うろうろされる方はですね、十分お気をつけいただければなと思いますけども、やっぱ寒いな。上下ヒートテック着てんだけど、それじゃあ、気をつけていっていきたいと思います。はい、到着。おはようございます。何、テント？なんか催しがあるの？ないですないです。個人的に。ああ、そうですか。魚釣りでもないんだね。違います。このバイクであっちこっちそういうとこ行って。行ったり行かんかったり。ああ、そうですか。これ会社？ホンダのカブです。ああ、これでも。カブでね。今ほら。お邪魔します。ちょっと丈が長いですね。
あ、さっき持ってきてね。からよいしょ。いるかな。いただきます。ぬる。あ、おいしい。よし、帰りましょう。
はい、太田川の河川敷でね、ミニピーク2と薪ストーブをちょっと組み合わせて使ってみました。あとね、先日作ったね、ミニピーク用のね、スカート、ブルーシートをね、ちょっと切った貼ったしたやつなんですけど、もう使ってみました。今回ね、いろいろ初めて使ったんで、実際にですね、予想しなかったようなこともね、いろいろ出てきましたんで、次ね、使う時に向けてね、ちょっといろいろ改善していければなというふうに考えています。あとデジ位置がね、動画なかなかうまく撮れないので、ここら辺もやっぱ練習ですかね。今回はなかなかいろんなところでね、勉強になったデイキャンプだったかなというふうに、思います。ということで、今日の動画はこの辺で締めたいと思います。ご視聴ありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。さようなら。